こんにちは、まみめ模型です。だいぶ雪下ろしがまず終わりました。ちょこっと登ってますけど、このぐらいだったらいいと思います。あまり下までやるとこのトタンが見えるので、これの上に乗るとツルツル滑っちゃうので、残しながらやります。小屋の方までちょっと手が回らなかったので、小屋の方は後日時間を見てやりたいと思います。とりあえず、自分の、本や家の方だけまずやりましたけど、まだこのぐらい残ってますね。まみメモの雪下ろしでした。